今回は甘辛やみつき豚バラピーマンの食べ方を紹介します。ピーマンは栄養が豊富で、健康や美容にたくさんのメリットがある野菜です。この栄養は種と綿にも多く含まれているので、捨てずに使って料理します。さらに相性抜群の豚肉と一緒に作ることで美味しくて栄養たっぷりですよ。それでは作っていきましょう。まずはピーマンをカットしていきます。さて半分に切り分けます。種と綿は残してヘタの部分だけ手で取り除きます。種と綿を食べるのが抵抗がある方はそのまま取り除いてください。ヘタは上から下にポキッと折るようにすると簡単に取れます。種と綿が黒くなっていたら傷んでいるので使わない方がいいです。これを8等分にカットします。このように切りました。残りも同じようにカットしておきます。豚バラ肉は軽く塩コショウをして下味をつけます。ピーマンは油との相性がいいので、バラ肉の油で炒めると美味しくなります。合わせ調味料を作ります。おろしニンニクと生姜を小さじ1ずつ入れます。砂糖を大さじ1入れます。酒を大さじ2入れます。醤油を大さじ2入れます。よく混ぜ合わせておきます。豆板醤を小さじ2分の1入れます。なければ唐辛子でもいいですし、辛いのが苦手なら入れなくても OK です。材料はピーマン4個、豚バラ肉スライス 200g と合わせ調味料です。鍋に油を入れずにバラ肉を入れ炒めていきます。強火で肉が白くなるまで炒めていきます。箸で肉を広げるようにして火を通していきます。弱火にすると肉から油よりも水分が出てしまうので、そのまま強火でしっかりと炒めます。肉の赤いところが完全に見えなくなったらピーマンを入れて炒めます。ピーマンを入れたら鍋の温度が急激に下がるので、煽ったりしたりせずに優しく混ぜ合わせながら炒めます。鍋が温まり、ピーマンが軽く炒まったら水を大さじ1入れます。そうすることでピーマンがふっくらと仕上がり、焦げ付きも防ぐことができます。ピーマンに水分を含ませたら、今度は余分な水分を飛ばすように炒めます。ピーマンがしんなりとしてちょうどいい焦げ色がついているのを確認します。
そのくらいに焼き目がついていると美味しいです。そうしたらタレを鍋肌から回し入れます。絡めるようにして炒め合わせます。皿に盛り付けます。これで甘辛やみつき豚バラピーマンの完成です。ピーマンの栄養効果かと詳しいレシピはブログに書いていますので、そちらを確認してみてください。このチャンネルでは簡単なマカレー料理や本格的な中華料理の作り方を紹介しています。よかったら高評価とチャンネル登録をお願いします。リクエストなどがありましたらコメント欄にお願いします。最後まで見ていただきありがとうございます。また次回よろしくお願いいたします。